ドレスコードやロケーションも美食の大切な要素と言えるでしょう。もう少しだけそばにいてくださいませんか。はい、もう少しだけ。美食にとって大切なものは料理と相手、そして時期、それと同じくらいシチュエーションもなくてはならない存在です。ですので今日は食べさせ合いっこをいたしましょう。まずは私から。はい、先生、お口を開けてあーんしてください。もう早くなさってください。私も恥ずかしいのですが、先生が口にしてくださるまで私はこのまま続けますわよ。ほら、あー